見て。その間にそうや。ぶどうジュース飲むよ。あ、ウイルス飲める。うん。乾杯。イエーイ。ちょっと浮いた話。ちょっと面白かった。うん、そう。残念やった。なんだかんだで。なんだけど。あとはお湯沸かそう。持ってきたんや。すごい。基本はなんかない。で、洗って、乾かして。